船堀コミュニティ会館の状況になります。現在まだ、収容は可能だそうですが、これから来られる方は、食事、水などもご用意のことと、あと、クッション、ちょっと板の間とかになります。また寒くなりますので、毛布なども持参されると良いかと思われます。現状、落ち着かれておりますが、早い避難の方、皆様、お願いいたします。失礼いたします。